2025年もゲーセンユーゴをご覧いただき本当にありがとうございました。今年も数多くのレトロゲームを紹介してきましたが、どの動画も視聴者さんのコメントに励まされながら作ってきました。視聴者さんからのコメントも少しだけ紹介していきます。それでは2025年総集編ダイジェストスタートです。2025年最初に投稿したのはこちら。1981年台東の TT フィッター。このゲームは4方向で操作するパズルアクションゲーム。ゲームルールが少し分かりづらいとこがあり、初見プレイには難しいゲームかと思います。それとボーナスステージなのにとにかく難しいです。ここでコメントの紹介です。 Z さん、インストカードもない駄菓子屋兄弟で一度遊んだことがあります。当時は全くルールが理解できなかったゲームですが、中央をすべて赤くすればよいのか、子供には難しすぎます。そうですよね。駄菓子屋さんに設置されていそうなゲームでした。プレイしてもわからないままゲームオーバーっていうこともよくある話です。もう一つコメント紹介。ホグランプさんかな。このゲームは非常に完成度が高いのだが、キャラの操作とパズルの手順を同時に考えなければならず、クリアできる気がせず手を出さなかった思い出があるとのことです。パズルが苦手な方は厳しいかもしれませんね。初見プレイでやめてしまった方多かったのではないでしょうか。それでは次のゲームです。1984年太陽システムダイナミックスキー。このゲームは見ての通りスキー競技のゲームですね。操作は左右2方向、加速、ジャンプの2ボタンで操作で、加速はボタンの連打でスピードが変わります。ジャンプ、滑降、回転、大回転の4種目で構成されているスキー競技ゲーム。全種目の残りタイムが次の種目の競技に加算されるので、各競技での残りタイムで難易度が左右されます。全4種目をクリアするとメッセージが表示されるエンディング。その後2周目続くループゲーム。2周目以降はクリアクオリファイが上がり、難易度もアップします。1月18日に投稿したので、季節に合った動画だったんですね。はい、夏の投稿よりはこの季節に投稿した方が良かったかと思います。ここでコメントを紹介します。はい、そうですね。お願いします。井上正彦さんのコメント。穴だらけのスラロームコースが実際あったら大会運営が炎上ものとコメントがありました。おっしゃる通りですね。競技ですからまずありえないコースですよね。これがゲームの面白さなんでしょうかね。そうなんですか？私もプレイしてみたかったです。はい、次のゲームの紹介です。次の動画は1984年コナミのタイムパイロット84。1982年のタイムパイロットの続編にあたる作品ですね。操作は8方向で磁気をぐるぐる回し、ショットとミサイルの2ボタンになり、前作と変わってミサイルボタンが追加されました。前作に比べてかなり忙しいシューティングに見えますね。その通りで、休む時間もないノンストップシューティングになってます。前作は時代ごとに鉄器も変わって楽しみがあったんですが、今回その時代背景がないので、次のステージの楽しみがなくなった感じですね。でもこの忙しさが好きなプレイヤーもいたかと思います。私はちょっと苦手な感じです。はい、ここでコメントの紹介です。はい、お願いします。ふくふくてるさんからのコメントです。1982年リリースされたタイムパイロットの続編、アーケードアーカイブスであの頃の思い出が美しくよみがえるかなとのことです。その辺どうなんでしょうか？そうですね、パッと見はやはりタイムパイロットの要素があるので、84をプレイした後になぜか前作をプレイしたくなるような気がします。私だけでしょうか？もう一つ紹介。太陽と竜と獅子さん。なんかこれじゃない感。元祖を超えるのは並大抵ではないとのコメントです。はい、今回のコメントに一番多かったのは、前作には及ばないようなコメントが多かったようです。少し続編はやりすぎちゃった感がありますね。大ヒットだったタイトルを上回った続編を作るのは難しいんですね。はい、では次を紹介動画に行きましょう。はい、お願いします。次の動画はこちら。1988年ジャレコの武田信玄。このゲームは戦国時代武田信玄を主人公とし、4つの戦いを舞台にしたアクションゲーム。主人公信玄を8方向で操作し、攻撃ジャンプの3つのボタンでステージを進め、
全4ステージで4ステージ目のラスボス上杉謙信を倒すとオールクリアとなります。敵を倒すとスピードアップ、防御、攻撃、体力がアップするアイテムを落としていきます。操作に少し癖があり一見難しそうに見えますが、敵の動きを把握すれば攻撃に隙があるゲームです。それでも初見プレイには少し難しかったかもしれませんね。武田信玄ってちょっと渋いゲームですね。ボスとの決戦前のデモが妙に味のある顔のアニメーションですね。ここにはかなり力を入れたんでしょうかね。そうなんですか？どうなんでしょう。ではここでコメントをいくつか紹介します。池口真久さんでいいのかな。大味でシュールなキャラクターの動きとは対照的に音響の秀逸さが際立っていた作品ですね。重厚な和風の BGM に加え、刀を振った時のブンという風切り音、刀が当たった時のジャキンという金属音と効果音にやけにリアリティがありました。ゲームバランスは少しいびつでしたが、音を聞きたいがためにプレイしたくなる作品の一つでしたとのことですが、プレイキャラクターよりもサウンドや効果音が本当に力が入っているような気がしますね。当時は様々なゲーム筐体があったので、スピーカーの配置や周りの騒がしさであまり聞こえなかったりしましたので、プレイヤーのモチベーションもまた違ったかと思います。モチベーションね、私はちょっとその辺わからないかなと。もう一つコメントです。ちょっと読み方が分かりませんが、ペイル・アイビスさんのコメント。ちょうど大河ドラマが武田信玄だった頃のゲームですね。確かにこの年には大河ドラマが放映された年ですね。ジャレコさんちょっと乗っかっちゃったんでしょうか。ジャリコさんでは次の動画行きましょう。1982年、タイ島のタイムトンネルです。このゲームは汽車を操作し客車を連結させ、その後にステーションで待っている客を乗せます。9人を乗せた後トンネルを抜け宇宙ステージへ進みます。宇宙ステージはランダムに着陸する UFO に乗客を降ろし、全ての乗客を降ろし終えたら再びタイムトンネルをくぐりクリアとなります。このゲーム可愛らしい。私にもプレイできそう。そうだね。シューティングやアクションに比べてスピードもなく優しい設定かもしれませんね。でも操作が難しそうなんだけど。その通りです。レバー上で汽車が前進、下が汽車の交代です。左右は使いません。ボタンはワンボタンで線路の切り替えになります。上下とワンボタンだと簡単じゃないの？と思うでしょう。汽車はすぐに止まることができないので徐々に前進や後退します。なのでスピードが出ている状態で敵が目の前にいた時にはすでに遅く、すぐに引き返すことができず突っ込んでしまいます。特に飛んでいる敵は要注意で着陸予想をしなければなりません。目の前に着陸されたらすぐには回避ができません。確かにちゃんと敵の動きを予想しなければならないってことですね。その通りです。見た目地味ですがプレイするとこれがまた楽しいゲームです。もう少しステージを増やしてくれたらさらに面白みがあったかもしれませんね。そうそう、高ステージになると新幹線や敵の動きが半端なく速くなるのでクリア不可能に近い状態になってしまいますね。見ててわかります。これはプレイできるスピードじゃないですね。難しそう。ではコメントを少し。黒い魔人さん、これ中学校1年の頃よくやったことがある。最高は6周目まで行ったな。特に新幹線や怪物が厄介な敵だったとのことです。6周目はすごいですね。めちゃくちゃ速い新幹線、そして敵、これをかわすのは非常に大変です。恐れ入ります。もう一つ、青い妖精さんのコメントです。私このゲームとても苦手でした。目がこんがらがります。当時旅館で亡き父が私にプレイを見せてくれました。なかなかうまいんですよ父は。だから私はワクワクしながら楽しく瞬きしないで見ていました。懐かしいギシャゲーム、敵キャラも可愛い、新幹線と宇宙人や宇宙船とか。プレイするだけではなく見てるだけでも楽しいゲームってありますよね。そうですね。友達とゲーセンへ行き2プレイ側の見学がとても楽しかった思い出も皆さんも経験されたんじゃないでしょうか。私はどちらかというと2プレイ側だったかな。たくさんのコメントありがとうございました。それでは次の動画行ってみましょう。1986年、三栄のウルトラバルーン。三栄は韓国のゲームメーカーですね。ゲーセンユーゴではたまに海外のゲームもプレイしているようですね。はい。ちょっと癖があるものとか面白そうなゲームを投稿しています。このゲームはやはりどこかで見たことあるような感じな仕上がりになっているようです。
ちょっとゲーム内容を説明しますね。左右で移動でバブルショット、ジャンプの2ボタン、レバー下プラスショットでおなら攻撃。この攻撃は一定時間敵を気絶させることができます。基本ルールは皆さんご存知、対等のバブルボブルです。ステージクリアごとにサービスショットがあるようです。ステージは全8ステージで1ステージ8ラウンドなので全64面でエンディングを迎えます。ルールはバブルボブルなので割愛しますね。ショット長押しで大きなバブルをショットが可能で壁も貫通します。これが使えるんです。高ステージはとても難易度が上がり、今回のプレイではノーコンティニューでクリアできませんでした。主人公がペンギンですが、ちょっと可愛さがない気がしますが、曲もどこかで聴いたような曲がいっぱいで、プレイしてて楽しいかもしれませんね。難しい割にはエンディングもさらっと終わってしまうところが見ててあっけなかったです。後半のプレイは難しく、やっとのことクリアしたのですが、もう少し楽しいエンディングを期待したんですが、あっけなかったです。ではここでコメントの紹介です。 KN よしさん、ケンよしさんでいいのかな。多分そうでしょうね。デモ画面に登場する乳幼児さんはいずこへとのことですが、そうなんです。オープニングで王様の娘が敵にさらわれ、助けに行くのは定番のストーリー。助けに行くのが防具を装備した幼児のような人物かと思ったら、ゲームが始まったらなんとペンギン。この辺はちょっと不明です。もしかしたらノーコンティニュークリアでグッドエンディング存在し、何らかの答えがあるかもしれませんね。それなら納得です。はい、それでは次の動画行ってみましょう。続きましては1988年セガのカウンターラン。操作方法ですが、左右2方向でコースラインを変更、アクセルブレーキの2ボタン、ブレーキを押し続けるとバックが可能です。皆さんご存知ヘッドオンの進化系のドットイートゲーム。コースすべてのドットに変わったフルーツを取るとクリアになります。ステージは全4コースで8種類のステージ構成、合計32ステージあり、エンディングがないループゲームになります。8ステージクリアごとにコースの選択ができます。走行に有利なアイテムがあり、より速いステージクリアが目標のようです。クリアタイムレコードを出すたびにネームエントリーができます。ヘッドオンは1979年のドットイートゲームの元祖と言ってもいいのかな。敵車の動きをよく観察しないと正面衝突ですね。敵車も時期をよく見て合わせてきますよね。このカウンターランはさらにスピード感があるので、とても目がチカチカするゲームです。丸のコースはなんとかできますが、立体交差となるともうなんだかわからなくなってしまいます。見ててわかります。何をしてるかわからなくなってしまうほどですね。でもフルーツを連続してポチポチ取るのはちょっと気持ちがいいな。プレイしてる側は必死なんですが、ここで今回のコメントです。エイリアンオレンジさん、ヘッドオンやヘッドオン2より遊びやすいですが、それでも後半面になると難しいですね。レースクイーンの女の子がなんとも微妙なグラフィックなのがとのことです。元祖ヘッドオンは敵車とのコースの駆け引きがメインでした。それに比べるカウンターランはお助けアイテムがあるもののスピードが速く、何よりもこのクロスするコースが分からなくなってしまうのが難しい要因ですね。レースクイーンは作画者さんの好みだったんでしょうか。私は嫌いじゃないですよ。では次の動画行きましょう。次の動画は1984年データイーストのザビガ。知る人ぞ知るザビガ、シュールのシューティングの一つですね。操作は8方向、空中&地上の攻撃ボタン、上昇下降の2ボタンで操作。上空基地、地上基地のコアを見つけ出し破壊しながら進むエンディングのないループゲームとなります。ザビガの醍醐味はやはり隠れたザビガ人を見つけ出して倒すことでしょう。倒すと5001点の高得点が入ります。他のシューティングと違い、かなり個性的なものになっていますね。データイーストは他のものと一味違うものが多いような気がしますね。マニアにはたまらない作品が多いかと思います。データイーストマニアね。ザビガは空中はもちろんのこと、地上も走ることが特徴です。しかし時期のスピードが遅いのが難点ですね。本当だ、キャタピラで走るところが可愛らしい。
でも地上走行はちょっとキャラが小さすぎます。当時小さなモニターですとちょっと小さすぎますね。はい、ここでコメントをいくつか紹介します。人は皆旅人さんからのコメントです。高低差が新鮮でした。慣れるとワンコインで永遠と遊べる STG でした。同系列のダーウィンまで好きでしたね。これと1941はハマりました。スターフォースとともにとのことですが、高低差でどちらでも進めるシューティングは本当に斬新でした。主に地上を走るプレイヤーや空中を得意としたプレイヤーがいました。もちろん長くプレイされたプレイヤーはどちらも得意だったんでしょう。1941とスターフォースにハマったってことはシューティングが得意ジャンルなんでしょうね。私はシューティング苦手なジャンルでした。次のコメントお願いします。デノさんのコメントです。ザビガ人って基地から出てくるアメーバみたいなやつか。名前だけ知ってたけど初めて見たとのコメントです。そうなんですあの白いなんだかわからないのがザビガ人。どんな格好しているか立体で見てみたいですね。高得点なので深追いしてスクロール巻き込まれてよくやられてしまった記憶です。どんな形しているか私も見てみたいものです。多分気持ち悪い。それでは次の動画に行きますね。次の動画はこちら。1986年セガのワンダーボーイ。ファミコン版で有名な高橋名人の冒険島でおなじみオリジナルのゲームとなります。高橋名人の冒険島は私もプレイしました。確か難しかった覚えがあります。このワンダーボーイの最初はサクサク進みますが、道中は非常に長く8エリア ×4 ラウンドなので全32面と長く、そして後半は非常に難しくなっています。今回はオールクリアまで進めませんでした。はい、見ててギリジャンもそうだけど着地地点の敵の配置もいやらしいですね。これは難しいです。途中に落ちている道路を全て取らなければ最後の8エリアには進めない辛口の設定になっています。見た目は可愛いキャラクターなのにそんなに難しいんですね。これは意外です。それでは一つだけコメントを紹介させていただきます。畑74さんのコメント。商業施設のゲームコーナーに入ってて誰がオールクリアできるんだとみんなで言ってましたね。初クリアしたお兄さんはそこの英雄みたいな扱いでしたとコメントがありました。そうですよね。プレイヤーの皆さんは誰もがクリアは難しいかと思ったかと思います。クリアした方はおっしゃる通りヒーローですよね。上手な方がプレイしていると自然と筐体の周りには人だかりができたものです。私も見学者の一人でした。そんなに見学者が周りにいたらプレイが落ち着いてできない気がします。やっぱり上手な方はその状況でも何食わぬ顔をしてプレイしていましたね。すごいですよね。ワンダーボーイは以上です。その次の動画の紹介に行きますね。次のゲームを紹介したのはこちら。1995年ジャレコのゲーム天国。このゲームはジャレコのキャラクターたちが縦スクロールシューティングとなっている作品です。こちらも非常に可愛らしいキャラクターですね。シューティングが苦手な私もプレイしたくなる作品ですね。操作はシューティング定番の8方向にショット、ボンバーの2ボタン。ショットは押しっぱなしでためショットを打つことができます。ステージも全6ステージでエンディングを迎えます。ゲーム天国といえば何よりも選んだ主人公によって攻撃が変わるので、そこで大きく難易度も変わったかと思いますが、やっぱり好きなキャラクターを選んで皆さんプレイされていたかと思います。私はやっぱり桃子ちゃんを選ぶかな。当時もやっぱり桃子を選んだ方多かったようですね。ここでコメント読ませていただきます。デロルンシシャモさんのコメントです。賑やかなゲームだね。見てるだけで面白さが伝わってくる。個人的にはちょっと難易度高めみたいなのでプレイ動画で楽しむのが良いとのコメントが入っています。そう、このゲームは背景がとても楽しい設定になっているので、プレイヤーはじっと背景を見ることができません。見ている方はその辺をよく見ることができるので楽しいですよね。それとワイワイとボイスも楽しませてくれます。そうですね。ステージ1のゲーセンの背景のゲーム筐体の画面が何のゲームなのか確認したくなりますね。もう一つコメント紹介。厚生中村さんって読むのかな。桃子縛りでプレイしてました。これはわかります。私も選びます。桃子は人気がありましたからね。次の投稿した動画いきましょう。
1983年シグマの赤ずきん。これはとてもユニークなゲームです。操作はレバー左右で、なんとショットのワンボタン。赤ずきんを操作するのではなく、下にいる狩人を操作するシューティングゲームなんです。私も赤ずきんを操作して家に帰るゲームなのかと思いました。まさかのシューティングとは。で、どんなルールなんですか？ルールは見ての通り狩人を操作するんですが、赤ずきんはランダムでふらふらと家に向かって道を歩きます。その赤ずきんを狙う狼たちがいるので、赤ずきんが狼に捕まらないようにハンターがやっつけます。川にもカエルや魚などのお邪魔キャラがいるので撃っちゃいましょう。赤ずきんは途中お花摘みをしと行くので家に帰るのもゆっくりですね。ちょっとイライラしますが、これもゲームの楽しいところですね。それと質問ですが、ハンターが撃った弾が赤ずきんに当たると赤ずきんはやられてしまうの？いいえ、弾が当たっても赤ずきんはやられません。ですが点数がマイナス100点というペナルティがあります。言い忘れていましたが、ハンターの弾は4連射ですが、少しだけクールタイムがあるので、適当に撃っているとクールタイム中は弾切れとなってしまうので注意が必要ですね。赤ずきんが大きなお花を摘むとボーナス得点ってことなんでしょうか？その通りで、赤ずきんはランダムで動いているので、大きい花があっても違う道を歩いてしまったりして必ず摘んでくれるとは限りません。ボーナス終了後の狼は要注意ですね。シンプルですが、これは面白そうなシューティングですね。私もプレイしてみたいです。高ステージはやはり狼の出てくる量とそのスピードで難易度が上がります。赤ずきんに弾が当たるのを気にしているとすぐにやられてしまうので、高ステージはとにかく狼を狙っていきましょう。ここでコメントの紹介です。エイリストさんのコメント、これすごいな、天才の発想と短いコメントですが、簡単に言うとその通りですね。それまでのシューティングとは全く違う発想なので、ごもっともって感じですね。はい。もう一つだけ、56にゃゴロニャさんって読むのかな。これ難しそう。特に端だと出会い頭にやられる。そうなんです。赤ずきんが画面端にいる時が一番危険な状態です。なのでハンターは赤ずきんが端にいる時は当たってもいいくらいに撃っていきましょう。コメントありがとうございます。次の動画に行きますね。次に動画投稿したのはこちら。1993年台東のクレヨンしんちゃんオラと遊ぼうです。このゲームは13項目のミニゲームが遊べるゲームになってます。クレヨンしんちゃんのゲーム知ってますけど、私が知っているものと少し違う気がしますが。そうなんです。もう一つのタイトルはクイズクレヨンしんちゃんで、少し前に出ていたものです。今回このタイトルは続編という形になりますね。そうなんですね。見た目がほとんど同じなので分かりませんでした。続編ですが、クイズは13項目の一つに選択肢が残っていますよ。このクレヨンしんちゃんはミニゲームがたくさんあるんですよね。クイズの他に12種類のミニゲームが他にあります。簡単にゲーム内容を紹介しますね。間違い探しやタイミングを合わせるゲーム、迷路、計算、そしてクイズ、こういったゲームが13種類用意され、1ステージに4人と対戦。全8ステージで最終面の8ステージだけは1人との対戦になっています。つまりボスとの対戦ってことですね。最終面のボスをクリアすると優勝商品がゲットできるのですが、もらうものによってエンディングが異なる、つまりマルチエンディングとなっています。エンディングまで行くのに30分以上もかかる上にマルチエンディングとは。今回ゲーセンユーゴではエンディングを全てお見せしているので、ぜひしんちゃんらしいオチのあるエンディングを見ていただければと思います。クレヨンしんちゃんっぽいエンディングでしたね。今回は一つだけコメントを読みますね。黒い魔人さんのコメントです。当時俺がゲーセンを通っていた中でクレシンのゲームがあったとは知らなかった。エンディングでしんのすけがチョコビで虫歯になっちまったねとコメントが届いています。こういったゲームは好き嫌いのあるゲームでしたので、あまり気にかけなかった方も多かったのではないでしょうか。普通のゲーセンよりもデパートのゲームコーナーや遊園地、ボーリング場などの遊戯施設のゲームコーナーに設置されていたんじゃないでしょうか。そう、今回のエンディングではチョコビのエンディングを選びました。どれもクレヨンしんちゃんっぽいオチですね。クレヨンしんちゃんあるあるでしたね。はい。次の動画はどんな動画でしたっけ？お願いします。はい、わかりました。次に投稿した動画こちらでした。
1987年のアイレムの R タイプ。アイレムのシューティングといえば R タイプと言えるほどの大ヒット作でしたね。画面がすごい綺麗ですね。でも各ステージボスキャラがちょっと気持ち悪いです。これが R タイプの売りでした。操作方法ですが、8方向でショット、フォース、脱着の2ボタンです。ショットはため打ちが可能となっています。ステージは全8ステージで、各ステージの最後にはお決まりのステージボスが控えてます。真のエンディングはただでさえ難易度が高めの設定なんですが、それを2周クリアしなければなりません。しかも2周目は敵が増える上に弾が速くなり体力が上昇するので、 R タイプをマスターしていなければ2周目のクリアは難しいかと思います。確かに見てて難しそうなところが伝わってきます。私はシューティング苦手なのとちょっと気持ち悪いからパスですね。でも今回2周目クリアのエンディングが見れたので満足です。でも2周目のグッドエンディングは1周目のエンディングと同じような気が。あれ？そうなんです、同じですね。ただ1周目にはメッセージの違いがあり、最後に Enjoy the bonus again のメッセージの後に2周目が始まります。2周目はそのままゲームオーバーとなり、ネームエントリーとなってしまいます。まあ強制終了的な感じがありますね。メッセージだけでも得点が欲しかった気もします。ちょっとあっけない終わり方でしたね。ではコメントの紹介をお願いします。はい、わかりました。サウさんからのコメントです。 R タイプって難易度の調整がすごい絶妙にできてると思うんですよね。1面から3面くらいまでは簡単とは言わないけど普通にクリアできて、4面からじわじわと難しくなってくるあたりがある程度はサクサク進めるから、敷居がそれほど高くないのがヒットした理由だと思います。ザさん、コメントありがとうございます。前半は比較的進めるのがこのゲームの特徴。このままずっと進めるのかと思いきや、4面以降が難しくなりますね。1面から3面までは十分 R タイプを楽しめるので、プレイヤーはそこそこ満足するのではないでしょうか。もう一つだけ紹介しますね。ふくふくてるさんのコメントが入っています。懐かしい思い出のシューティングゲーム、最寄り駅南口の今はなき小さなゲーセンに通っていた時に巡り合いました。クリアできるとか下手くそとかではなく、その映像と動きに魅了され、私の財布からみるみる100円玉をうがっていきました。もう少しだけコンティニューだはい、気合の入ったコメントですね。気合の入ったコメントありがとうございます。そうですね、見ての通り画面は透明感のあるとても綺麗なグラフィック、それがぬるぬると動きまくる、これが R タイプの魅力の一つでした。それでもやられてしまう悔しさでコンティニューをしてしまうのは、どんなゲームでもお小遣いがなくなってしまったものです。コメントありがとうございます。はい、R タイプはここまでです。次の動画はどんな動画だったんでしょうか。次お願いします。次の動画はこちらでした。1987年タイトーのエクスターミネーションでした。ストーリーですが、ミュータントによって人類が滅亡の危機に瀕する中、囚われた人類最後の女性を救い出すというもので、見ての通りシューティングゲームとなっています。激しいシューティングですね。ショットも速いのでこれは忙しいです。このゲームは残機設定がないエネルギー制で、ライフがゼロになるとゲームオーバーとなります。敵を撃つとエナジーカプセルを落とすので、できる限り取って進まないとライフがなくなってしまいます。無理に取りに行って逆にライフを減らしてしまうことがよくあります。残機設定がないので緊張感があるシューティングですね。ライフが線を切るとヒリヒリしてしまうときは本当に緊張するものです。スピードアップしすぎてしまうと時期が早すぎてしまってなんだか大変そう。はい、そうなんです。早いのはいいんですが、ライフ線を切り時期が早いがために敵に突っ込んでしまうこともあったかと思います。そろそろコメントいきましょう。おはようチャンネルさん、エナジーカプセルが敵弾にしか見えない、時々無敵っぽくなってるのは何だろうのように、微妙にゲームの文法に沿ってなくて分かりづらいけどいろんな文面を行き来する感じは面白そうとコメントがありました。先ほども言っていたように、初見プレイですと敵の弾と間違えて必死にエナジーカプセルを避けていて、あっという間に敵に当たりゲームオーバーという方ももしかしたらいらっしゃったのではないでしょうか。私も最初は敵の弾かと思いました。プレイしていたら
ずっと避けまくっていたかもです。ゲーム筐体に貼ってあるインストカードを見れば簡単な説明が書いてあったかもしれませんね。が初見プレイでもなかなか未来でプレイしちゃいますよね。はい、それでは次の動画お願いします。はい、わかりました。次に紹介する動画はこちら。1988年テクモのバックファイヤー。操作は8方向ショットのワンボタン。左右スクロール型シューティングでパワーアップアイテムでショットのパワーアップが可能。ステージ数は全18ステージ。最終要塞ボスを破壊でオールクリアとなります。横スクロールシューティングでしかもハイスピード。時期がとても大きいので画面が狭く見えます。そうですね。キャラが大きいので画面が狭く感じてしまいます。このゲームの特徴は時期のスピード調整とタイトル通り後ろに下がれること、それと癖のあるお決まりのふわふわ操作ですね。なのでアイテムを取り逃したりすればバックで取りに行けたりできます。前方にも行けスピードも上がるみたいなので敵の弾があっという間に目の前にってことがありそうです。それにふわふわ操作となるといざという時には避けるのが難しいですね。はい、その通りで加速が可能でステージクリアが早くなりますが、敵の弾が避けにくくなるリスクもあります。早速コメントの紹介です。さわちゃんさんからのコメント。初めて見ました。うちの田舎地元ゲーセンには存在しなかったです。スピード感がすごいし、パワーアップの仕方や下のパワーゲージなど小学生には理解できないで50円秒で溶かすレベルの難しさですね。パワーアップの稲妻が予想外で楽しめそう。明けやかでないかなとコメントが入っています。コメントありがとうございます。このゲームは少しマイナーなゲームだったかと思うので設置台数も少なかったのかもしれませんね。パワーゲージもそれほど気にするようなものではなく、時期の加速レベルでファイヤーを表しているんでしょうね。これがあるだけでプレイヤーのテンションが上がったのでしょう。パワーアップも派手めの演出で打って気持ちが良いですね。コメントは以上です。次に投稿された動画お願いします。次の動画はこちらでした。1986年台東のダライアスの投稿でした。このゲームはゲーセンで衝撃の筐体でしたね。私も知ってますよ。画面が横並びのマルチモニター、とても大きな筐体でした。そして2人同時プレイもできて、まるでアトラクションのようでしたね。その通りで迫力のサウンド、そしてなんといってもボディソニックでサウンドの低音がさらに強調され、ノリノリな感じでプレイできました。最初はお尻がしびれるほどの振動、これはすごかったです。ゲーム内容は8方向ショット地上攻撃の2ボタン。ストーリーは簡単ですが、侵略された惑星ダライアスからの脱出を目指す横スクロールシューティングゲームです。時期はショット、スピード、地上ミサイルのパワーアップが可能。特定の場所に地上隠れボーナスや敵全滅ワンナップがあります。ステージ最後のボスはセンスのある感じでとても好きでした。全部のボスを見たかったな。ステージ構成は各ボスを倒した後にコースが分岐されている形で、全ステージボス全26体、最終ボスは7体、1プレイで見ることは1体ですから、最終ボスを全て見るなら7回プレイですね。エンディングもステージによって異なるマルチエンディングでした。今回ゲーセンユーゴでは X ステージのオクトパスでしたね。オクトパスは私が好きなボスでした。ではここでコメント読みますね。はい、お願いします。市川育夫さんからのコメントです。懐かしい映像ありがとうございます。タツノオトシゴ強かったとのコメントですが、タツノオトシゴは強かったんですか？はい、タツノオトシゴは強いボスかと思います。初見対決でしたらとても強いボスですね。ゲーセンユーゴが戦ったオクトパスは貫通レーザーでしたら比較的簡単なボスでした。今回のコメントはやっぱり筐体に関するコメントが多かったようですね。たくさんのコメントありがとうございました。次の動画いっちゃいますね。次の動画はこちらでした。ちなみに投稿したのは2025年8月9日。暑い日の投稿だったんですね。ゲームは1984年カプコンのソンソン。さまざまなプラットフォームに移植されたカプコンのヒット作ですね。わあ、ソンソン私もやりました。でも確かファミコンですけども。そうですね、やっぱり皆さんはファミコンでプレイされた方多かったんじゃないかと思います。このゲームは強制横スクロールシューティング、4方向とショットのワンボタン。とてもシンプルなシューティングです。
パワーアップもなくひたすら敵を倒して進むゲームですね。ソンソンは2人同時プレイが可能で、友達と一緒に横並びでワイワイ楽しくプレイできたかと思います。2人同時プレイの時は主人公のソンソンにするかトントンにするか取り合いになった気がします。やっぱりソンソンがいいかなあ、そうそう、カプコンに同時プレイってありましたっけ？いいことに気がつきました。ソンソンはカプコン初の同時協力プレイを取り入れたゲームなんです。やっぱりですね。ソンソンはエンディングはあるんですか？ソンソンのストーリーは簡単に説明しますと、ゲーム開始に見ての通り、三蔵法師、馬、カッパがさらわれてしまったので、最終面の大魔神を倒し、天竺でお釈迦様が持っている巻物をもらう内容ですね。同時に三蔵法師、馬、カッパを救うことになるのでしょう。クリア後も再び最初に戻るループゲームです。1周が10分少々でクリアできるのになっています。今回の動画では天竺に行けませんでしたね。ちょっと天竺見たかったです。視聴者さんにお見せできなかったのが残念です。ではここでコメントいきます。モモンガさんからのコメントです。懐かしい BGM が大好きだった。中学生の時、試験中に無意識にこの BGM を口ずさんでいて、試験官しばかれた思い出試験中とは面白いエピソードですねでも分かります。脳裏にずっと鳴っているサウンドってよくあることです。自然と口から出てしまうのは逆に集中している時ならではなんでしょうかね。ということは試験中集中していたってことになるんでしょうね見つかってしまったのはお気の毒です。コメントもう一つ言ってみましょう。はい、了解です。今日シャドウさん、ゲームコーナーにこの台があるとデモプレイ中にミスした時の音がよく鳴り響いてましたね。実際にプレイしたのはファミコン版でしたが、一見簡単そうに見えて厳しかったイメージが、とコメントが入っています。コメントありがとうございます。はいはい、わかります。ゲーム筐体の音量もそうですが、デモサウンドがオンですとやられた時のサウンドが鳴り響いていました。それだけやられサウンドが象徴されている音なんでしょうね。誰もいないゲーセンでたくさんの筐体のデモサウンドが鳴り響いている光景は好きだったな。それとソンソンの難しさはやっぱり上下のライン変更の時ですね。ソンソンはラインを変える時に隙があるので、敵の動きを見ていないとそこでやられてしまうことがよくあります。懐かしい思い出ありがとうございます。もう一つお願いします。はい、もう一つ、フアンザさんって読むんでしょうか。このタケノコがセビウスのソルをオマージュしていることを最近知りました、とのコメントですか？ソンソンには一定の箇所を通過すると地面からタケノコが現れる、いわゆる隠れキャラがあります。シューティングの隠れキャラといったらナムコのゼビウス、ゼビウスのボーナス隠れキャラといったらソルですよね。そのソルは通称タケノコとも言われてましたね。そういうことなんですね。カプコンもその流行りに乗っかったってことですね。そうなんでしょうね。はい、ソンソンはここまでです。次の動画はどんな動画を投稿したんでしたっけ？お願いします。はい、では次の動画です。1986年、日仏の UFO ロボダンガーです。男の子大好き日仏の合体フォーメーションですか？もしかして。はい、大好きなやつです縦スクロールシューティングで8方向で、ショットトランスフォームの2ボタン、1周10分程度のループゲームとなります。2周目からは当然ながら難易度が上がっていきます。見ての通りテラクレスタに近い感じのシューティングかと思います。そうですね、ほぼテラクレスタ。サウンドは私好きですね。このノリのいいサウンドは日仏ならではですね。私も好きです。細かな内容は省きましょうか。ほぼテラクレスタなので。はい、わかりました。ここでコメントいっちゃいましょう。はい、お願いします。ソワちゃんさんからのコメント。うわー、初めて見ました。テラクレスタのロボットバージョンのような爽快な BGM にめちゃくちゃ楽しそう。小学生時代見たら絶対ハマってた。明け赤出ないかな、やってみたい、とのコメントです。コメントありがとうございます。テラクレスタのロボットバージョン、その通りですね。明け赤は今現在まだ出ていないですね。出たらぜひプレイしていただきたいです。爽快なサウンドはプレイヤーのテンションが上がりますよ。 UFO ロボダンガーはここまでとしましょう。はい、次に行っちゃいましょう。次に投稿した動画はこちらです。1986年、
対等のハレーズコメットが紹介されましたね。これも縦スクロールシューティングですね。はい、縦スクロールシューティングです。実際この年にハレー彗星が地球に接近することが話題になった年でした。確かに1986年はハレー彗星が話題となってましたね。次に近づくのは2061年みたいです。調べちゃいました。それに乗っかったハレーズコメットですが、8方向レバー、ショット、ボムの2ボタンで、ボム数は磁気の端についているシップ型爆弾を使用します。小惑星やコンテナを破壊し、出現するパーツを回収することでパワーアップします。ハレーズコメットの特徴は、敵を撃ち逃すと惑星のダメージが上昇し 100% になると残機があってもゲームオーバーとなってしまいます。守る惑星の数はエリア10、その後最初からの惑星に戻るループゲームです。時期の連射が気持ちの良いシューティングですね。パワーアップしてしまうと比較的進めるかと思います。パワーアップはスピードアップの他にレーザーの強化、連射、斜めレーザーの追加、それにバリアがあります。たまに小惑星を破壊するとカラーボールが出現し、様々なパワーアップもします。ここでコメントを紹介させていただきます。ナムゲさんからのコメント。前方にバリアがつくと結構遊べたゲームだった気が。色も音も独特な雰囲気のゲームですね。個人的に細かいガラスの破片がピシッとかチャリッとかさらに砕けるような音が好きです。そんなコメントがありますが、どうなんでしょう。はい、それわかります。 BGM もそうですが、こういった効果音もとても楽しめたかと思います。ただしゲーセンでプレイするとなると、せっかくの BGM や効果音がよく聞き取れないこともよくありました。もう一つだけ、山田孝之さんからのコメント。ダライアスシリーズもしかり、対等の STG は1回ミスすると時期が最弱状態になり、敵の猛攻についていけなくなり連続ミスしてしまい、あっという間にゲームオーバーとなるという地獄というコメントです。コメントありがとうございます。シューティングゲームあるあるですね。最強パワーアップになり、それまで気持ちよくプレイしている時にまさかのミス。こういった場面は皆さん経験したことがあるかと思います。私もよくありました。心が折れたものです。ハレーズコメットのコメントはこの辺で終わりにしたいと思います。いいですか？はい、ありがとうございました。それでは次の動画に行きたいと思います。次に投稿した動画はこちらでした。1988年のタイトーのサイバリオン。このゲームも個性のあるアクションシューティングとなります。操作もレバーではなくトラックボール、ファイヤーのワンボタンで操作します。トラックボールってコントロールパネルにボールが埋まってるやつですよね。これは操作が難しそうです。操作は慣れるまで思ったように動けず難しいかと思いますが、慣れてしまうとレバー操作より楽しいかと思います。ステージは全5ステージで、各ステージボスを倒すとエンディングを迎えゲームオーバーとなります。プレイ時間も15分少々と短めの設定ですね。またこのゲームはタイム制になっているので、のんびりステージ内を探索するまでの余裕がありません。サイバリオンはマルチエンディングって聞いたことがありますが、そうなんです。エンディングはなんと100種類以上とも言われています。エンディングはランダムやプレイ内容で変化するようです。ゲーセンユーゴは今回のエンディングはナンバー036だったようです。マルチエンディングですとクリアしてもまた他のエンディングが見たくなり、再びプレイしたくなりそうです。プレイ時間の15分程度っていうのも作った側の狙いの一つなんでしょうね。ここでコメントいいですか？はい、お願いします。男爵カリストさんからのコメントです。当時はアップライト筐体ではなくテーブル筐体でやってたので、こんなにスムーズに動かせなかったですね。壁に当たりまくりとコメントが入っています。もしかしたらレバー操作だったんでしょうか。レバーですとなぜか引っかかることがあるようです。なるべく壁に触らないで進むのがコツになってしまいますね。サイバリオンのコメントは以上です。次の動画は何だったんでしょう？お願いします。次の動画はこちらでした。1987年セガのエイリアンシンドロームです。操作は8方向にショットのワンボタンです。簡単な内容ですが、エイリアンを倒して捕虜となっている仲間16人を救出しステージクリアになります。ステージは全7ステージ、最終面のラスボスを倒しエンディングを迎えますが、再び最初のステージから始まるループゲームです。
このゲームもエイリアン気持ち悪いです。エイリアンを撃ってブシャってなるところとか、エイリアン全体のデザインがまた気持ち悪いです。そうですね。苦手な方もいらっしゃったんじゃないでしょうか。エイリアンシンドロームはアイテムがあるので、これを使って最終面を目指しましょう。マップはあまり広くはありませんが、タイム制となっているため、エイリアンを倒して点稼ぎとはいかなそうですね。とにかく仲間を救出しましょう。マップを取るとステージのマップを一時的に捕虜の場所が表示するので、捕虜の場所がわからなくなったら使っていきましょう。マップ表示はありがたい仕様ですね。私はちょっと気持ち悪いのでプレイはパスです。2プレイガボで応援だけにします。さらさらコメントをよろしくお願いします。はい、了解です。 M キャンディーさんのコメントです。懐かしい。殺伐としたゲームが多かった当時のセガからすると、むしろソフトでコミカルな印象のあるゲームでした。難易度的にもそれほどでもなく、やり込みがいがありましたねとコメントが入ってました。そうですね。比較的難易度が高いイメージではありませんでした。全体的にキャラも大きく気持ちよく敵を倒せるので、プレイしてサクサクと気持ちが良かったかと思います。もう一つのコメントです。タキタキさんでいいのかなからのコメントです。キッズにはずっと不気味な雰囲気が苛烈なエイリアンの攻めよりもきつかった思い出とコメントです。キッズにはちょっと気持ちの悪い作品かもしれませんね。舞台は映画のエイリアンのような感じです。そして不気味な BGM、 これも映画エイリアンって雰囲気です。視聴者さん、コメントありがとうございました。次の動画の紹介をお願いします。次に紹介した動画はこちらでした。1983年、コナミのメガゾーン。操作は8方向のショットのワンボタン。シンプルな操作方法ですね。これも縦スクロールシューティングなんですね。キャラクターがとてもシンプルで、なんといってもこのポコポコした BGM が何とも言えませんね。このゲームには縦スクロールはもちろん、途中コースに分岐があり、選ぶコースで難易度が変化します。縦スクロールで分岐する縦シューティングって他にあったか記憶がないですね。そうですね。私もちょっと思いつきません。ゲーム内容ですが、敵基地を破壊して進むのはもちろんのこと、最終面の敵基地を破壊して1周クリアとなり、また最初から始まるループゲームとなります。もちろんのことですが、2周目以降は新しい敵の出現や敵の攻撃力アップで難しくなります。次期のパワーアップはないんですか？あります。主に川に落ちているポツポツとしたドットアイテムを12個集めると、次のドットアイテムが MEG に変わり、これを取ると時期はパワーアップします。射程幅が広がるので撃っていて気持ちがいいですね。パワーアップするのはいいんですが、時期を1機使わなければなりません。それに見ての通り時期が大きくなっているので、もちろんのこと当たる判定も大きくなるので、リスクは大ですね。だったらパワーアップしない方が進みやすいかもしれませんね。そうですね。ノーパワーアップでプレイされている方はもしかしたら多かったかもしれませんね。ここでコメント読ませていただきます。はい、お願いします。大京さんのコメントです。これの効果音の一部がツイン B ほかコナミの他のゲームにも利用されてますねとコメントが入っていますが、その辺どうなんでしょう？コメントありがとうございます。もしかしたら雑魚敵を破壊する音なんか似てますね。同じメーカーでよくこういった同じ効果音を使っていることがあります。わかりやすいのはクレジット音が良い例かと思います。なるほど。対等はよく同じクレジット音使ってました。多かったのはエレベーターアクションのあのクレジット音が好きでしたね。はいはい、皆さんわかりますよね。あのクレジット音ですよね。はい、次のコメントです。さき9273からのコメントです。このゲームの動画探してました。中学生の時にゲーセンでプレイしたのですが、虫みたいなものが攻撃してきて時期が合体するとか BGM が独特のテンポなのは覚えてたのに、タイトルなんか全く覚えてなくて探しようがなかったので、ほんと見つけられてラッキーです。ほんと懐かしい。コメントありがとうございます。ゲーセンユーゴでこの動画を見つけてもらえて嬉しい限りですね。コメントありがとうございます。これよくある話ですね。脳裏に一部だけ残っていてどうしても思い出せないゲーム。キーワードで検索をしてもヒットしないこと。ゲーセンユーゴで見つけてもらってすっきりされたかと思います。ゲームだけじゃなくてもそういうことよくありますよね。コメントはこの辺で終わりにしましょう。
次の動画を紹介しますね。はい、お願いします。次に紹介した動画はこちらでした。1983年セガのスタージャッカー。もしかしたら皆さんは家庭用ゲームの SG1000 でプレイされた方が多かったかと思います。私も知ってます。ゲームソフトのショップで SG1000 のフリープレイでお客さんがスタージャッカーをプレイしているところを見ました。スタージャッカーをプレイしたいがために SG1000 を購入された方もいらっしゃったんじゃないでしょうか。縦にたくさん磁気がつながっているのがすごい印象的でした。そうなんです。このゲームの特徴は残機設定ではなく、全ての残機が磁気として画面上に出ていることです。つまりむき出し状態です。むき出しってことは、縦並びしている磁気が全てやられたらゲームオーバーってことなんですね。その通りです。残機が並ぶほど戦闘時期の後に動きがついてくるので、どうしても後方機がやられてしまいます。ですので時期が少ないほどゲームオーバーと隣り合わせとなりますが、難易度が低くなるイメージでしょうか。ゲーセンユーゴのプレイを見ればわかります。残機がラスト1機になってもまた増えたりの繰り返しなので、粘れば長くプレイできる感じですね。途中出てくるワープキャラを倒すか、ワープキャラが地上に隠されています。ワープボーナス得点で1機増えたりするので、諦めずにプレイすることが重要ですね。最後の1機になってしまうと心が折れてしまいそうですが、諦めないことですね。それではこの辺でコメント読みたいと思います。はい、お願いします。ラショウさんって読むのかな。コメントありがとうございます。粘り強く戦い抜くプレイに感服しました。35分も動画時間あるのに早々に追い詰められて、このまま 1,2 機でのらりくらりと進むのかと思ったら、4機合体まで無理返して驚いた。基地内部の戦いの BGM が緊迫感あっていいよね。SG1000 のたまに聞きたくなるとコメントが入ってました。コメントありがとうございます。そうなんです。今回の動画で粘れば残機が増え、またやられの繰り返しでした。この緊張感がたまらない作品かと思います。画質等は機能上仕方がありませんが、 SG1000 の移植もよくできていて楽しくプレイできたかと思います。今回のコメントは一つにしましょう。皆さんたくさんのコメントありがとうございました。ありがとうございます。次の動画紹介しましょう。はい、お願いします。次の動画に行きたいと思います。1984年台東のジャイロダイン。こちらは皆さんご存知、ヘリコプターシューティングです。左右ワイドの縦スクロールシューティングとなります。操作は8方向に空中地上の2ボタンで、両ボタン押しでホーミングミサイルが発射されます。パワーアップはなく、ボス等のキャラの存在しないループゲームとなります。 BGM もなくとてもシンプルで、ヘリが木の上を通過すると揺れたりして演出が凝ってますね。でもナムコのゼビウスに似ている感じがします。そうですね。ジャイロダインはゼビウスを参考にしているかと思います。隠れキャラの出し方も似たところがありますね。しかしながらヘリの動きに少し癖があり、ショットは左右に振り分けで撃つことができますが、ヘリの機種が傾くのに少しラグがあります。ということは瞬時に左右にショットが打てないことになりますね。その通りです。機種の動きにもたつきがあるような動きに少し慣れが必要でした。ここでコメント読ませていただきます。はい、お願いします。笹の葉 YU さんからのコメントです。ファミコン移植版が家にありました。懐かしいですね。地上の民間人や動物を攻撃すると、森林地帯でゲリラ部隊が現れて難易度が恐ろしく上がるペナルティがありましたね。というか戦場の真っ只中で海水浴なんかするなよとコメントです。コメントありがとうございます。そうなんです。ジャイロダインは家や住民を撃つことができますが、これペナルティがあり減点され、一時的に難易度が上がってしまいます。何でも撃てばいいってわけでもないですね。もう一つ読ませていただきます。はい、お願いします。畑74さん。子供の頃何度か行った温泉のゲームコーナーに置いてあったので覚えています。下手くそだったけどいい思い出です。コメントありがとうございます。このコメント、誰もが思い出に残っているかと思います。宿泊施設の小さなゲームコーナーは最高の空間で、デモサウンドだけが響き渡っている光景は何とも言えない雰囲気でした。皆さんコメントありがとうございます。次の動画行ってみましょう。はい、それでは次行きましょう。次の動画はこちらでした。1984年 SNK のヴァンガード2です。前作ヴァンガードの続編となります。来ましたね、シューティング。これはスクロールが8方向なんですね。前作のヴァンガードではステージごとにスクロールが変わりましたが、
続編は時期の位置が中央に設定されているトップビューのシューティングに変わりました。時期が方向を変えるときに少し位置が変わり、タイムパイロットのように中央でくるくると回るのとは違うんですね。そうなんです。なので敵との接近戦で方向を変えた瞬間にやられるパターンがあったりします。ここで簡単に説明しますね。見ての通り操作は8方向、空中地上の2ボタン。敵のプラットフォームの上を飛行しながらステーションにエネルギーを供給するパワーポットを破壊し、コアへの供給が減ると破壊するチャンスになります。中央のコアを撃破すればステージクリアとなります。時期のパワーアップはありません。4ステージ設定されている繰り返しのループゲームとなっています。スクロールが激しすぎてこれは難しそうっていうか目が回ります。地上と空中の攻撃が忙しすぎますね。空中地上へのショットが速いのでその分速くなってしまうんでしょう。ここでコメントを読みますね。ザ・オーベーターキリーさんのコメントです。サンダーフォース初代のトップビューステージのまんまやねとのコメントですが、サンダーフォースは6までシリーズ化されている中、このアップビューでしたのは初代と2も取り入れていましたが、それ以降は横スクロールとなってしまったようです。初代のサンダーフォースはパソコンゲームでテクノソフトが出した高速スクロールシューティングでした。こちらも似たような感じの難しいシューティングでしたね。私もよくプレイしました。デイビスさんからのコメントです。当時としてはメタリック調の綺麗なグラフィックでした。操作性があれだったのでゲーセンからは早々になくなりましたね。タイムパイロットの良さを再認識しましたとのコメントですが、はい、その通りですね。特に真後ろに方向転換すると時期が止まってしまうので、わざわざ回り込まなければ方向転換ができないのが非常に難しい操作でした。タイムパイロットの完成度の高さがわかるかと思います。ゲームの落ち着いてプレイできた感じがタイムパイロットにはありましたね。コメントありがとうございます。たくさんのコメントありがとうございます。次のゲームの紹介いきましょう。次の動画はこちらでした。1994年金子の究極 PC 原人です。ちなみに投稿したのは2025年10月25日。秋が深まる時の投稿でしたね。あれこれ PC エンジンでプレイしました。コミカルで楽しかったです。そう、 PC 原人は1989年タイトル通りハドソンからの出た PC エンジン用ソフトでした。独特のキャラでしたので好き嫌いはあったかと思います。私は好きな感じのゲームでしたよ。操作は8方向、ジャンプ、頭突きの2ボタン。ステージは全21ステージで3ステージあたりクリアごとにボス戦を選ぶことができます。すべてのボスを倒すとエンディングとなり終了となります。ゲーセン融合では難しすぎてクリアはできませんでした。エンディングが見れなかったのは残念でしたが、 PC 原人のコミカルな世界が見れて楽しかったですね。PC 原人はプレイして楽しかったけどやっぱり難しかったですね。それでは次の動画をお願いします。あれ、コメントはいいんですか？今回はなしです。はい。わかりました。次の動画いきますね。次に紹介した動画はこちら。1984年任天堂の VS バルーンファイトです。このゲームは皆さんご存知かと思います。はい、私もファミコンで友達とプレイしました。風船なのでふわふわした操作がちょっとキーってなりましたが、それもバルーンファイトの面白さでもあったかな。バルーントリップはどこまで進めたんだろうな。ファミコンとの違いは見ての通りフィールドが2倍の広さで上下スクロールします。操作は基本一緒ですが、ファミコンは2ボタンで1つは連射ボタンでしたが、アーケード版は連射ボタンが廃止されているのでワンボタンとなっています。じゃあ羽ばたくたびにボタンをパチパチ押すんですね。これは忙しい。操作の違いはそれだけでなく、時期の飛ぶ動きがとても難しく、簡単に言えば重くなった感じなので、たくさんパタパタしなければ上昇しません。落下も早く、なかなか止まることができません。うわあ、ひたすらパタパタと連打ですね。バルーンファイトの太り用は2人揃ってボタン連打で騒がしかったです。そんなバルーンファイトのコメントを読ませていただきます。お願いします。横田スピールオットソンのコメントです。ファミコンと違う、スクロールするんだ。 DS で移植希望とコメントがあります。 DS は2画面だったので、上下面を使えば大画面設定のバルーンファイトができそうですね。
コメントは以上です。次の動画お願いします。次の動画はこちら。1981年アイレムのオリブチューというゲーム。実はこれ海外版で、日本版はパンチングキットとして出ていました。タイトルだけ同じで内容は全く同じ作品となっております。4方向のみでプレイできるゲームとなります。レバーだけだと操作は簡単ですね。ルールはちょこまかと動き回る小さなネズミたちを取るとステージクリアとなります。時々ネズミはトラップにはまる時があります。逃げてしまう前にトラップ前でレバーを倒している間、ボーナス得点が加算されていきます。これは斬新な点数稼ぎですね。高得点も夢ではありませんね。しかし敵は主人公を見つけると速度を上げて追いかけてきます。あまり点を稼いでいるとあっという間に追いつかれてしまうので、ほどほどにしましょう。点がみるみる上がっていくので、ついやりすぎてしまいそうです。このゲームはステージ4を超えたあたりからいきなり敵のスピードが上がりだし、見つかってしまったらほぼ逃げるのが不可能に近いほどのスピードで追いかけてきます。昔のゲームは容赦なしなもの多いですね。それでも攻略する凄技プレイヤーを必ずいましたね。そうでした。そんなプレイヤーの周りには人だかりでした。ここでコメントを読みますね。ノープランズさんのコメント。うわー、すんげー懐かしい。近所の駄菓子屋でよく遊んだ。ステージクリアより袋小路で4桁カンストまで稼ぐのが目的だったとコメントです。それわかります。先ほど説明したように、プレイヤーはやっぱり先に進むのではなく、ボーナス得点稼ぎが目的ですよね。もう一つ、ブリリンさん。懐かしいですね。ゲーム名は忘れてたけど音楽とゲーム性は覚えてましたとコメントが入ってました。サウンドはプレイしていなくても聞こえてくるのですよね。 BGM がなぜか脳裏に焼き付いてしまうようなやみつきサウンド。いつの間にか口ずさんでしまっているかもですね。さらさら次の動画いきます。お願いします。次に投稿した動画はこちら。1983年ニュオーバビデオトロンのスタントエアー。この作品は海外イタリアのタイトルでした。あれれ、どこかで見たことのあるような縦シューティング。そして時期の並びはもしかして。はい、言いたいことはわかります。セガのスタージャッカーそのものですね。違いは少しあります。ステージ最後に敵変態が現れ、全て撃ち落とすとボーナス得点や、戦闘中に人工衛星のような敵を倒すとワープし、そのステージはクリアとなります。ワープ中はスタージャッカーのようにボーナス得点はないようです。コメント読みますか？今回はやめておきましょう。では次の動画いきますね。はい、お願いします。次の動画はこちらです。1984年アルファ電子のブルファイター。こちらは見ての通りアイスホッケーのゲームになります。アルファ電子はチャンピオンベースボール、エキサイティングサッカーに続く3作品目のスポーツゲームにあたりますね。アイスホッケーのゲームは見たことがないですね。実はもう一つアイスホッケーのゲームがあります。1988年にナムコのフェイスオフというゲームがありました。じゃあアイスホッケーゲームの元祖はこっちなんですね。そうなりますね。操作は8方向、シュート、パス、選手を合わせるカーソルの3ボタンでプレイします。アイスホッケーのルールがなんとなくこのゲーム知った方も多いのではないでしょうか。得点シーンや次の試合までのブレイクタイムがとても楽しい演出ですね。これも一つの楽しみかもしれません。アルファ電子特有のサウンド音は必見です。今回のプレイはもう少し進めて、もっとサウンドやブレイクタイムが見たかったのですが、ちょっと敵が強すぎてここまででした。見ててもわかります。キーパーって言うんですか？ガードが硬すぎてそう簡単には得点させてくれませんでしたね。私ももう少し先のサウンド聞きたかったです。それではコメントをお願いしていいですか？はい、わかりました。ふくふくてるさんからのコメントです。ブルファイターか、氷上の格闘技と言われるアイスホッケーの臨場感ゆえんか、審判の声がやけに気合い入っていますね。勝利するとスクリーンに地球と花火で祝福してくれる演出がスケールがでかくて良い。ふくふくてるさん、コメントありがとうございます。やはりこのゲームの楽しみはここに来ますね。審判の気合は、アルファ電子のスポーツゲームはみんな気合が入っている感じですよね。これの方がプレイヤーも得点後テンションが上がります。もう一つ読みますね。内藤工務店さん。
確か6戦目か7戦目くらいまでいきなりゴール狙えるパターンがあった覚えがあります。いきなり斜め方向にシュート打つと入るとかでしたかね、とのことですが。6試合目となると普通に得点するのは非常に難しいです。やはり敵の動きには隙があるようで、そこを狙うことができるようです。内藤工務店さん、情報ありがとうございます。コメントはこの辺で次の動画行きましょう。お願いします。1984年、データイーストの B ウィングが紹介されましたね。これもファミコンでプレイしました。ウィング装着で様々なショットが打てるやつですね。まあそんな感じです。B ウィングの操作は8方向ショットとウィングの脱着の2ボタン。脱着ボタンはウィングが未装着の場合、地上へ一定時間だけ降下します。操作はふわふわ感があり、操作に少し癖があります。ファミコン版はふわふな感がなかったから操作は難しそう。特に隙間をすり抜ける時の微調整。ステージは有利なウィングを装着し進め、ステージラストに控えているボスを破壊するとステージクリアとなります。ウィングは8種類あり、似合ったウィングを装着するとステージを有利に進めることができますね。ステージは全45ステージあり、最終面のボスを倒すとエンドの表記され、ゲームオーバーとなります。アーケード版の B ウィングもエンディングがあるんですね。それは知りませんでした。そうなんです。45ステージのボスを倒すとカウントストップまで点数が上がり続け、最終的にカンストをしネームエントリーとなります。ここでコメントを読みますね。鴨和さんからのコメントです。へえ、アーケード版 B ウィング初めて見た。こう言ってはなんですが、ファミコン版の方が遊びやすくなってる印象ですね。BGM も地味な感じだし、発射音がすげえでかい。珍しいもの見れたな。お疲れ様ですとのことですが。そうなんです。アーケード版は一番の違いは BGM で、この鼓動のような音のみが響き渡っているような感じが、またシュールなシューティングになってしまっていますね。それに比べファミコン版は軽快な BGM でとても楽しくプレイできる仕上がりになっています。どちらも楽しくプレイできた作品かと思います。コメントありがとうございます。次のコメントです。ゼロさんのコメント。小学生の頃にゲーセンでよくやりました。パーツのあるなしで難易度、特にボス戦が劇的に変化するので全然クリアできなかった記憶しかないです。コメントありがとうございます。そうですね、ウィングなしは非常に使い物にならないくらい弱い機体となってしまいます。特にショットが単発になってしまうので、敵を撃ち落として進むイメージではなく、どれだけ避けて進む感じになってしまいます。ひたすらウィングが現れるのを待つばかりになってしまいます。これは弱すぎですね。B ウィングのコメントはやはり皆さんファミコン版をプレイされている方が圧倒的に多いみたいですね。皆さん熱いコメントありがとうございます。それでは次の動画いっちゃいますね。1986年、セガのアウトランが投稿されました。それまでのレースゲームと違いドライビングゲームですよね。これ好きです。やっぱり好きな BGM を選びプレイするスタイルは本当に斬新です。その BGM に関しては後で聞きますね。アウトランはセガの体感ゲームとして誕生しました。第1弾としてハングオン、第2弾がスペースハリアー、第3弾のエンデューロレーサー、そして第4弾のアウトラン、その後アフターバーナーと続きました。ただ筐体が異常に大きいので、一番大きい筐体は大型ゲーセンにしか設置されていませんでした。コンパクトな筐体もありましたが、やはりプレイするなら一番大きい筐体の体感がたまりませんでしたね。ゲーム内容は分岐するコースを進みます。ゴールは5つあり、ゴールによってコミカルな演出がありました。筐体が上下左右に動くのはまさに遊園地の乗り物のようでした。でもワンプレイがワンコインではなかったので、プレイするには少し勇気が必要だったし、出たばかりは人だかりの中でプレイするので少し恥ずかしかったな。そうでしたね。100円でプレイできるところまで足を運んだものです。ところでアウトランは BGM を選んでプレイをするスタイルでしたが、どの曲が好みでしたか？私はやっぱりのんびり走りたかったのでパッシングブリーズでした。どれも最高の曲ですよ。ゲーセンユーゴでは皆さんに主に選んだ BGM のアンケートをしました。結果、マジカルサウンドシャワーが 63%、その次にスプラッシュウェーブが 24%、
その次がパッシングブリーズが 13% でした。マジカルサウンドシャワーか。これはわかります。テンション上がりますよね。ちなみに私は気分によって変えたりしてましたが、主にマジカルサウンドシャワーでした。ここでコメントを読みますね。大岡さんのコメント。社会人になりたての頃、プレイしまくった大好きなゲームでした。道中の起伏が激しいコースが攻略できず A コースしかゴールできませんでしたが、サントラ CD を買ってリアルドライブで楽しんでました。コメントありがとうございます。やはり最初は同じコースをひたすら走りゴールを目指したものです。それから他のコースに手を出す感じになっていくかと思います。 A コースだけでもアウトランを十分に楽しめたんじゃないでしょうか。サントラ CD は私も購入しましたよ。次のコメント。クズバユウさんで言うのかな。ギアガチャでスピードを落とさないという方法がありましたね。店側では故障しやすいので禁止の張り紙していたところもありましたとコメントですが、はい、ギアガチャですね。この技はバグを利用した技で、路側でギアをロー、ハイと切り替えることで速度が落ちないバグでした。その状態でコース外の走行でショートカットをし最速でゴールする技でした。そんなことができたんですね。誰がそんなバグを見つけたんでしょうかね。アウトランは以上です。次はどんなゲームでしたか？お願いします。次に紹介した動画こちら。1985年台東の女三四郎でしたね。柔道のゲームなんですね。空手はありましたが柔道はあまりなかったゲームだったんじゃ。私の記憶ではなかったかと思います。それに女性が主人公なんですね。どんなゲームだったんでしょうか？操作ですが8方向で小技と大技の2ボタン。技のかけ方はレバーを入力しながらボタンを押すことで様々な技が出せる感じになっています。道場のステージと野外のステージの繰り返しで構成されています。各道場を巡り師範に勝っていく感じなんですね。はい、その通りです。つまり道場破りですね。道場は4つあり、そこには師範が待ち構えています。それと外ステージがあるので全8ステージで1周クリアとなります。その後最初からとなるループゲームとなります。大技を連続でかけていれば余裕で勝てるんじゃ。それだと技を弾かれてしまうので最初に小技を入れ少し削ったところで大技をかけるといった流れがいいですね。ちなみに師範には弱点があり、その辺をうまく技をかけていかないと勝てるのが難しくなってきます。そうなんですね。適当に技をかけるだけじゃ勝てませんね。ここでコメントお願いします。はい、わかりました。猫太郎さんのコメントです。これ柔道のはずなんだけど空手混ざってるよね。はい、私も見ててこんな技柔道の技ではと思いました。そうですね。真面目な技だけですと面白みがないかと思ったんでしょうね。コミカルな柔道にしたかったのかもと思います。そのせいなのか楽しくプレイできたのではないでしょうか。ティーチャーさんのコメント、初めて見ました。柔道と空手とプロレスが混ざってるような感じですね。途中ジャイアントスイングをしてたのが面白かったです。プレイ配信お疲れ様でしたとのことです。そうそう、プロレスの技ですね。それに反則技まで取り入れているところがまた面白いところです。ちなみに反則負けのルールは存在しないようですね。コメントは以上でよろしいでしょうか？はい、 OK です。ゲーセン U5 が2025年最後に動画投稿したのはこちらでした。1983年任天堂のマリオブラザーズでした。はい、私も知ってますよ。ファミコンで2人用でプレイしました。皆さんもこれはプレイされたかと思います。協力プレイをしたり戦いプレイをしたり、そんな遊び方をされたんじゃないでしょうか。戦いは最後にはどちらかがリセットボタンを押してしまって終了ってこともよくありました。もちろんアーケード版も2人用ができました。操作は2方向にジャンプの1ボタン。とてもシンプルな操作で、一画面でここまで遊べるゲームを作るのは任天堂ならではですね。でも少しファミコン版と違うところがありますね。パッと見は同じように見えますが、全てのキャラクターが作り変わっているところやステージ構成が違うかと思います。ボーナスステージもちょっとした仕掛けが加わっていますね。操作感も若干異なり、普通の床も少し滑
滑るようになっているところや角度のあるジャンプが出しにくいところもあります。やっぱりアーケード版の方が豪華な感じが見ててわかります。キャラもちょっと可愛くなってます。2025年ラストのコメントお願いします。ラストですね。わかりました。毎月5日は給料日さんのコメントです。ファイヤーの動きってほんと計算された嫌なタイミングで発生反射してくるんだよねとコメントをいただきました。はい、そうなんですよね。ジャンプして着地地点で突然湧いて出たり、画面端からワープで戻った時に湧いたりして、プレイヤーの動きを計算してるかのように火の玉がいいタイミングでいますよね。その度にイラッとします。見ててわかります。本当にバッチリのタイミングですよね。はい、2025年の紹介動画ここまでです。それでは最後に締めの言葉でもしましょう。はい、そうですね。2025年ゲーセンユーゴの最後の投稿までご視聴いただき本当にありがとうございました。たくさんのコメントや高評価、応援のおかげでレトロゲームの楽しさを皆さんと共有することができました。仮面の向こうで一緒に楽しんでくれる皆さんがいるからこそ続けてこられた1年です。2026年も変わらず懐かしくてワクワクするゲームたちをお届けしていきますので、どうぞよろしくお願いします。それでは皆さん、2026年もゲーセンユーゴをせーの、よろしくお願いします。お、うまく揃ったね。ぴったりでした。